あんちゃん、おはよう。これから頭の病院に行ってきます。頭が変な人っていう言い方するとおかしいやね。違います。多分ね、MRI とかを取るんじゃないかな。今日はやらないかもしれないけど。頭ぶつけてからちょっと調子悪いっす。はい、では行ってきます。はい、ジャン君。病院はあまりの混雑で、明日の予約だけ取ってきました。はい、ジャン君。背中しか映ってません、ジャン君。ということで、明日の朝もう一回行きます。